萩原さん、あれなんですね、はい、中野生まれの千葉育ちなんですね。あ、なんか中野あたりで生まれたらしいんだけど、なんかそれは記憶にないんですか。もうね、両親が両方とも亡くなって、はい、あの戸籍をなんか届け出を出すのにいろいろ調べてたら、どうも中野じゃないらしい。そうなんですか。じゃああれウィキ間違ってます。麻布の方だった。そうだったんですらしいです。はい、といってもほら原始麻布だからね。はあ、うん、記憶には全くないんです。生まれたとこの記憶はどう、気づいたら千葉にいた、うん、いや、あの大体幼稚園ぐらいまでは中野にいましたね。あ、そこ、うん、そうなんですか。その頃はそうだった。なんかウィキの情報で見たんですけど、はいはい、高校をダバりまくって、ああ3回1年生やったバイクの事故でじゃなかったっけ。3回1年生。いや違う、うん、あ、それ本当なんですね。まあバイクでも事故ってるんだけど、うん、俺交通事故3回ぐらいやってるんで、うん、車、チャリ、バイクぐらいで事故ってて、で高校上がった頃にはもうなんか学校にあんまり興味がなくなっちゃって、はいはい、でアルバイトし始めちゃった、うんうん、だからアルバイト面白くなっちゃって、うん、これ家賃とか食費とかこのバイトで出せんじゃねえとか言って、あのうち飛び出しちゃった。17の時、うんうん、17ぐらいの時、うんうん、17の時に家出したのは本当なんですか。家出っていうかその部屋借りてそっちに引っ越して、おう、うん、もう独立し学校のそばに引っ越しちゃった。おう、で学校は行ってたんですか。うん、まあちょこちょこ行ってましたけど。あ、うん、でそのままアシスタント行くんですか。いや、あのその後専門学校に行きたくなって、あ、東京デザイン学院、うん、東大に行ってたんですけど、はいはい、あのちょっと疎遠になってた親にも頼み込んで、すいません、バイクとかばっか乗っててすいませんでした一応謝って、真面目にちゃんと勉強するつもりになってきたので、おう、できれば行かせていただけませんかって言ったら、もう、あ、いいよ行ってこいっつって商業デザイン科に入ったんですけど、ただね、あのアニメーション科も商業デザイン科もあのベーシック期間という初めの半年ぐらいは同じことやるんですよ。うんうんうん、それで最初は商業デザインやってました、うん、でその後あの進路聞かれて、うん、先生、うん、漫画描きたいんですよねって言ったら、なんで商業デザインをやってるの、アニメーション科行けばいいじゃんと思って、うん、でもアニメーション科の人たちってあんまり勉強しないんですよね、うんうん、商業の子はみんな食うために必死なので、うん、ものすごい一生懸命やってるんですよ、うん、課題もやってるし、うん、まあやってないやつやってませんけどね、うん、まあそんな感じで東京デザイナー学院楽しかったですよ。でこれあの、はい、ダーティー松本先生のところにアシスタントに行くのがどういう流れだったんですか商業デザインじゃなくて、なんだっけ、あのアニメーション科の講義をやってた先生がエロ漫画描いてらして、ほう、ダーティー先生の友達だったんです。ダーティー先生っていいですね。ダーティー先生のとこで人手がいるから、ほう、ええ、ほう、どう、誰かやんねえって言ったら、ああ行きます行きますとか言って、ほう、もうそこで雇ってもらって、へえ、で学校の課題やりながら先生のとこでエロ漫画を手伝った。エロ漫画手伝った。いいですね。だもう楽しいですよ、ね、楽しいですよね。ダーティー先生ってさ、ね、必ずバレリーナ出てくるよね。バレリーナ大好きなの。あ、出てくる、ね、バレリーナが犯される漫画ばっかり。あ、それが好きなんですね。先生が監督やったあのエロビデオがあって、あ、それでもやっぱバレリーナ闇の宴で バレリーナが卵を何万個か入ったでっかいプールがあって、その中でくちゃくちゃにされちゃうんだダーティーだ、うん、ダーティーさんのところで何を書いてたの萩原さん。あの最初は消しゴム書きから始まって、消しベッタホワイトを教わって、うん、で背景も書いたし仕上げもやったし、あ、先生のところってね、あの規則正しく生産するので、うん、持ち帰りなんですよ。あ、そうなんだ。先生のスタジオ行って先生のそばでこの消しかけしたやつを持ってってチェックしてもらって、そこにあれ鶴田さんがいたの。あ、鶴田も引っ張り込みました、うんうん、いや先生書くのすごい早くて、うん、俺だけじゃ消しベタホワイトしたらとてもじゃないけど、追いつかないんだ。その代わり鶴田が入ってくれたおかげで俺背景も少し書けるようになってきて、ほうほうほう、ペンも教わってって、だ先生のところで相当スピード線引いたり背景変えたりはしてました、うん、へえ。背景書くの楽しいんですよね。楽しいんだ。楽しい楽しい。現場楽しかったですね。じゃあ、いや俺ね、漫画に関われたことがまず楽しい。うわー、もうそれいい話ペン先をインクの壺につけて線引くのが楽しくて、うん、みたいな。で、はい、言うやろうね、千本引きとかやんなきゃダメだからね、おうおう、千本引くんですかみたいな。特訓だ。でもやっぱ引いてるとね、うん、あ、そっか、何万本も引いてやっと分かることがあるんだよっていう、うん、キャラの向こう側にキャラを避けてスピード線引くじゃないですか、うん、はい、でどこに濃いとこを持ってってどこを薄くして隙間を作るのっていうので、うんうんうん、あの
弾けば弾くほど上手くなってくるのですごく面白いんですよ。だからね、よそのスタジオで背景にあのスピード線が伏せてあるコマとかあると、ここの人のスピード線すっげえうめえな。これ丸ペンじゃねえよ、これ G だとかね。わかるんですか？なんとなくわかります。でもやっぱり一番シャープに弾けるのは丸ペンですよね。定規の下に一円玉貼ったりなんかして、そういうのもありますよね。やってました。あるはある。手袋はしなかったですか？手袋しなかったな。手袋した？あのここだけ手袋切ってここだけ、そうすると一番そのアニメーターがやるやつだよね。あ、はい、なるほどね。手袋か。そう、はいはい。でもまあ手が早い人は、あれですよね、汗がにじんだりとかしないから、それぞれですよ。手敷きはしてましたかね。あ、してました。でぐるぐる回しながら、健康回しながらっていう。そう漫画職人の話ですよね。定規一回当てたら、定規の断面がこういう風になってるじゃないですか。はいはいはい、でここの隙間のところで丸ペン引くんですけど、ここの角度を利用して、一箇所定規当てたら3本も4本もスピード線引けるみたいな。ああ、わかりました。でその引き方する人が独特の潰し方ができるんですよ。はいはいはい。でよそのスタジオの背景のスピード線とか集中線とか見てると、いや同じことできてるやついっぱいいるわと思って。はいはい、少女漫画とかすごいよね。そうだね、スピード線と掛け網すげえなと思って。そう、集中線の中心に画鋲を打つのはありですか、なしですか？あのダーティー先生は OK でした。ダーティー先生あれさ、顔の真ん中にブスッと貼られてちょっと、いや顔の真ん中はないでしょ、絶対それはないわそんなこと許されないそんなことじゃなしやってるんだ、やってます、ブスッありなんだ原稿を犯されたような気になるで、ダーティさんの後なんですか、その、師匠の松本先生、そうですね、松本泉さんのところに行くのは、これ何きっかけだったんですか？先生のところで何年かお世話になってて、はい、まあ、楽しくエロ漫画を楽しく描いてスタートさせていただいてたんですけど、はいはい、あの漫画家になるにはやっぱり担当さんとかいるんだろうなと、ちょうどその時に先生にあのいつも先生のマンションの1階レストランでそこで飯食わせてもらってたんですけど、はい、その時見てたジャンプでちょうど松本泉先生が募集かけてて、あ、募集してるんだ、で、あの先生のダーティ先生のとこでやったその線仕事と背景仕事と、あとあの個人的に書いていたカットみたいなものを束にして、で、あの送ったんですけど、そしたらそのちょっと合わないかって話になって、だって芸風全然違いますもんねダーティさんとは。ただそのなんていうのかな、ダーティ先生のとこで教わった背景の描き方と俺が描きたい背景の描き方はまたそれそれで違ったんですよ。あ、なるほど、それはそうですよね。これね、あのアイストララバイの背景が好きで、おー、はいはい、楠木さんの話しますよ、あれすごい良かった、楠木さんのとこと、ですよね、楠木さんのところの背景と、あとね、川口海二さんのところの背景、当時あそこうまいですね、あの当時すごいうまくて、写真から起こした漫画の背景としてはこれ以上うまいものはもう多分出てこないっていうぐらい、あれね、アスファルトとか、あ、そうそう、アスファルトの感じ出ないって言って、カッターをミキミキミキって出して、あの削るんだよね、すごい結構ガッガッすごい傷つけて、それでアスファルトが傷ついてる感じとか出て、何これ、じゃあ描いてるんじゃないんですか、あれ、あのアスファルトはあの、手前のアスファルトはガジッてこう、自分で傷つけたりとかして、すごいな、アスファルト削れてるからとか言って、いやそれ削っての原稿だからみたいな、かなり特殊な書き方をしてる。で、あの松本泉先生のところに持ってたのはそういう書き方をしてるやつなんですよ。あれなんだ。で自分が投稿しようと思ってた漫画もそういうタイプの背景を入れてたんで、でもあの大友先生みたいな、なんていうかな、ドライなコンクリートも好きで、だからね、俺オレンジロードで背景描いたのって意外と少ないんですけど、あ、そうなんですか、俺が描いたとすぐ分かっちゃうんですよね。これあのちょっともう都市伝説になってる話いくつかあるんで、本当のことをちょっと話してもらいたいんですけど、なんかその勝手なこと言う人が、あの松本泉は何人かいるって話を勝手にしてる噂があるじゃないですか、で、あれ実際は違いますよね、ほとんど、俺のバスタードでもやってましたけど、はい、先生は下書きまでなんですよ、はいはい、で、あの何人かでペン入れしてます、人物も、人物のペン入れので背景はね、あの先輩の人ですっごいうまい人がいて、あのオレンジロードの一巻からずっと背景埋めてる人がいて、もう手が早すぎて
あのキャラの下書きを避けて背景が先に入ってるのでびっしりと。おお、だからそれに絶対はみ出さないようにこうプレッシャーかかりますね。いやでも先生のね、はい、あの下書きっていうのが一本線ですごいクリアなんですよ。あ、北川と同じタイプだね。そうね、なんか松本泉先生の下書きがすごいっていうのは萩原さんから散々聞かされてて、ああでそれで萩原さんの下書きもすごいんだよ。だから松本仕込みなので、そうだ、だから鉛筆なのに、なんか強弱がついてて、これこコピーすればよくねみたいな下書きなの。だから俺は一本線でシンプルだけど、俺は強弱までは入れないんだけど、萩原さんの下書きってなんか強弱まで入ってて、松本泉先生の下書きもあの強弱ついてて、ペン習字みたいになぞればいいだけっていう。へえ。ただあのなんとかの女の子がやっぱ多いじゃないですか、はい、そうするとね、先生がシャーペンとか、シャーペンなんですけど下書き、シャーペンで引いた線を追っかけるのがカブラペンで入れるんだけどすごい難しいんですよ。あれカブラペンなんだよ。カブラペン、全部カブラペン、でカブラペンって最もいろんな方向に線を引きやすい、まあ確かにそうペン先じゃん、うん、だというのに、この R を曲がりきれずにいったーコースアウトさーみたいなんこのスピードでは曲がりきれないんだよみたいな、先生すげえなーみたいな。まあ、俺お二人聞きたいんですけど、俺の下書きひどいんですよ。つまりその人物を立体で探っていこうという線で下書きを作っていくタイプだから、だからまあ大体そのこうなってるだろうなっていうのを探ってる線なんで、正解が分かんないんで自分も悩みながら線を引くタイプなんですけど、バッチリ最初から決まってるってどうやってやってるんですか。どうしたら扱うんですか。ライトテーブルを使うんですよ。ほう、だから先生も一番最初のラフはざっくりで探り書きを、はい、あ一緒一緒、あ、うん、そうなんだ。だからコピー用紙がこの辺にいっぱいあるわけ、はいはい、それにある程度ザクッとしたものを書いて、それにコマをライトテーブルに使ってこうレイアウトしながら書いていく、へー、で一回写すじゃないですか、はいはい、そうやって、でそうすると今度原稿ひっくり返す、うん、原稿用紙っつっても、まあ、原稿用紙かな、原稿用紙ひっくり返して透かすと裏側から自分の死体が見れるじゃないですか、はいはい、そうすると間違ってるところが分かってくるんで、はいはい、それをバックから修正する、はいはい、そうするとまた表に戻って、はいはい、あの間違ってるところを消して引き直す、でその時点でもう強弱ついています。なるほど、だからある程度の正解としての下書きはもう出来上がってるから、まあ、それを今度だからペン入れの時にあんまりストレスを持ちたくないんだよね。なるべくその楽に線を引きたいから、いっぱい線があると迷っちゃうじゃないですか。これ江口写真さんの下書きのものすごい線多くてびっくりしたんだよね。あ、そうなんだ。そう、あんなシンプルな線の絵なのに下書きめっちゃ線多くて、どうやってこの線の中から選ぶんじゃんみたいな。それすごいよね。そうそうそう。一方はどうして、ぐちゃぐちゃよかった、言ってくれて、もう二人話してほんとごめんなさいと思って聞いてよかったよかった。そうだよね、誰もがそんなに一発で書けるわけじゃないんだよね。そうだよね、そうだよね。三河さんはあれですか、なんかあの萩原さんの擬音の書き方がめちゃくちゃ書き文字うまくて、もちろん漫画全部うまいんだけど、あの自分重野修一のとこの出でもあるんで、重野修一の、あのこれ修ちゃん怒っちゃうから、重野さんの書き文字をねもっと上手くしてるの、めちゃくちゃ上手くて、で重野さんがある時からあの手を抜き出すんで参考にならなくなってアシスタントだからこそ言えるって、でもう、ね、なんでこんな簡単に書いてんだ重野さんとか思った時に、萩原君のギャビーとかいうやつがこう揺れてるやつね、これと。そしたら途中からあの萩原君も書かなくなっちゃったから参考資料がなくなってきて、もう自分の書き文字がどんどん下手になっていくっていう書き文字マニアだったっていう、ね、大好きで、うん、もう見た漫画でいい書き文字があるとこう必ず破って取っておくみたいな、そういうファイルして取っとくっていう、あもうアシスタントでよそのスタジオ回ってた頃からこれはスピード線、これ吹き出し、あと書き文字みたいな感じで、あと背景も、うん、でそういうのを束にして持ってって、じゃあ萩原さんここあのちょっとスピード線敷いてくれますって言われて、どれにしますかって回ってきて、誰風みたいなの あります、大友さん風とか、あとね中条健先生のとこもスピード線がすごい、パワフルで、これ G ペンじゃねえのっていうような、スピード線石渡治さんとか好き、あのね、石渡さんはすごい、いいよね、石渡さんよりも中条先生のところが強弱感がすごくて、この粗密はすごいわ、何万本も引いてる人じゃなきゃこれ絶対できない線だわみたいな。集中線みんな違いますよね。違います、みんな違います。重野さんとか江川さんってあの定規じゃないよね、
あれね、俺現場にいたんで、うん、江川さんは一回定規でやった後に、うん、荒れるエッセイをわざと言って上から被せて、それで割とそのなんか両方で重ねて、両方で、なるほどなるほど、だからちゃんとした線は俺らが描くんだよ、俺とか藤島康介がすごいちゃんと描くように手に描いたやつを江川さん上からわーって荒らしてちょうど良くなるみたいなやった一瞬、一瞬ムッとしないでやっちゃいますよね。あれかっこよかったよね。でもこんなにちゃんと書いたのにこうやられてみたいな、なんか俺、ね、そういうもんだからね。昔デッサンの先生に知られてすごいイラッとしたことがあって、すんごい細かく書いたのになんかもっともっともっと大胆に書けてガーってやられて、ぶっちゃぶちゃにされたことがあって、学生の頃の話です。いやでも失礼なやつだよね。でもね、それはすごくわかる。でもまあ、僕ら雇われてましたからね。雇われて。そう。でも俺も萩原さんの絵見た時に、萩原さんって左利きじゃん、うん、左利きの人が描く線って結構面白くてさ、うん、そう左利きの人ってやっぱり、まあ、僕らは絶対さあの左向きが描きやすいけどさ、うん、左手でこう左向きの顔を描く時のなんか萩原さんの絵を見た時なんかすごいみるみる絵ができていくのもすごい面白くて、あそうでもね、漫画の原稿用紙はライトテーブル使ってるから裏行ったり表行ったりするじゃん、うんうん、だからどっち向きが苦手とかあんまり関係ないかなという気が。あでも俺やっぱり右向きは苦手だわ、うんうん、だからある程度はなんか左向きの顔を描いてそれをライトデスクで透かしてこう右向きにするパターンが多い、ね、今で、うん、早いからね、多分やれば描けるんだろうけど、うん、早いからこっちやっちゃった方が、うんうん、いや下書きをクリーンアップするのは多分あれですよ、あの分業したいから、うん、下書きまでやったらあとは原稿が仕上がってほしいっていう、多分そういうことなんだと思う。ああそっか、うん、だからほら、うん、岡崎くん、岡崎武史くんが、うん、あの松本泉先生のスタジオに入ってきた時、うん、あのペイリー2人がかりでできるから、うんうん、あのもうちょっと俺も背景手伝えて背景の広野さんが楽になるといいなみたいな話をしてたんだけど、うまいのしかいないねそのスタジオね。え仲良かったですかみたいな。よそとの比較でちょっとどうだったかわからないんですけど、はいはい、比較的仲のいいスタジオだったと思う。あそうですか、連載当初からいやいや変なことは言えないよね、はい、割と仲良かったと思います、うんうん、そうね、でも萩原さんと岡崎君いたらそりゃ最強だよね、うん、ところが2人もいてペン入れをあの毎週16ページとか15ページとかの連載枠じゃん、だから7枚ずつぐらい入れれば終わるし、先生扉を自分で入れる音が多かったんで、だというのにね全然楽にならなくて、うんうん、スケジュールが過密で熾烈になっていく一方で、うん、なんで上手いやつがこんなにいっぱいいるのに全然楽にならないの、なんで凝ってきたからじゃない、うん、それもあるかもしれないし、うん、なんで毎週4キロ3本も4本も飲まなきゃいけないのみたいな感じ、うん、あで最後こう枕、顎の下に立ててこう頭支えながらこう大変だみたいな。週刊連載ってその、うん、修羅場ばっかりなんで本当に面白くて、うん、それが面白かった、面白かった、 あんな若くないと無理だよね、絶対無理、北川はね、うん、でも あんまりやってないもんね、そうもう自分で早くから成功してるから、いやいや下積みが短かったから、ね、まあ、ほとんど自分で書いちゃう、誰かのアシスタントに、そうだね、上条さんとか、あそうかそうか、アシスタントがね、うん、そう上条さんのところも本当に遊びで行ってそこでたまたま手伝ったぐらい、うんうんうん、茂野さんとかそんなに大変じゃなかった、茂野さんとかね、うん、あのウィキペディア見るとアシスタントって書いてあるけど、うん、助っ人で3回ぐらいしか行ったことないんだよ、ああそう、うん、でまあ家がドアトゥドアですごい近かったんで、うん、あのもうとにかく遊びに行ってった17、18の子でしょ、うんうん、だからもう慎吾さんの後ろ行って、慎吾さんのスピード線ってとにかくあれ不思議な感じで弾くからこう弾くんだけど、茂野秀一さんです、もうこう弾かないの、線は絶対手首使わない、もう肘なんだ、肘でこう変えて、俺と一緒、あそうなんだ、俺も肘でまっすぐはこう弾いて曲がっていく時もこうやって弾いていくから、はいはいはい、これを覚えなきゃと思って後ろ行って先生真似していいですかってずっと後ろで素振りしてて、へえ素振りで部屋までこれ、家までこれで帰るみたいな、素振りかっこいいね、